社のお社の前に来ました。ここはですね、一応鳴滝神社のお社になってるんですけども、ここですね、お社に神様いないっぽいんですね。なので私は素通りですね素通りしていきます。で、このすぐ近くに目的地の滝がありますので、ここまで一気に進んでいきます。